ドライブに合わせて仲間はスリーポイントの方にドリフトでもいいし、バックドアのレイアップの合わせでも OK。 はい、いくよ。はい、で次の人にパス、トップにパスっていうように流れていくんだけど、シュート決めたらレイアップは1ポイント、向こうから1個奪ってて、はい、ドライブからドライブキック、はい、リバウンド、もしも決めてたら、決めたら向こうが2個奪う。制限時間2分で、2分で多く集めたチームは勝ちです。目的はドライブ合わせでパスの判断、ゴール下か外かでパスの質。ボールから始まる人とやっぱウイング分かれてると思うんですけど、あの人数が足りなかった時があったんですけど、全員でコミュニケーション取って、まあ、連続でボールの方に行って、そういうコミュニケーションが取れて、はい、よかったと思います。
さまでした。初面もいますけどね。2年の大城フィリップです。2年生の龍田ハルトです。2年の遠藤海人です。2年の林優斗です。よっ。1年の坂東翼です。よっよっ。1年の石塚レオンです。おこれはどういう集まりなの？これはよくラーメン行きます。あ、そうなの？はい。そうこのメンバーで。そうだ。あ、そうなの？はい。じゃあ2年生から行きますか。怪我は治ったばっかりでみんなと差があるんで、うん、そこをどんどん埋めていきたいなって思ってます。はい。さっき龍田さんサムダンク見ましたってね聞いてくれましたけど、はい、見ました？見ました。感想いかがですか？めちゃめちゃ面白かったです。おお。やっぱ宮城亮太好きだったんですごい面白かったです。ナンバーワンガードです。遊ぶことあるの？みんなで。あります。お最近亮のメンバーでラーゲリより愛を込めてっていう映画を見に行ってもう顔がぐしゃぐしゃなるぐらい泣いちゃったこれはおすすめです。というかね新人戦お疲れ様でした。お疲れ様でした。はい。改めてそうですねベスト4まではいけたんですけどそっからコロナとインフルで危険になってしまったんで悔しい形で終わってしまいました。それはね誰のせいでもないですしょうがないですね。次は夏に向けてということですね。はい。そうですね今年はすごいいいメンバーが揃っているんで優勝できるように頑張っていきたいと思います。おお。翼さん、はい、ご出身は岐阜県です。あれ OB にいましたね岐阜県。高木亮さん。おお。亮選手ご出身は？あ自分群馬です。 OB に似てる顔いましたね。そうですねあの自分上にあの兄貴お兄ちゃんがいて。1年生仲いいっすか？あもう仲いいっすよめっちゃみんな飯行ったりこの前温泉行きました。あそうなの？あの伊勢崎の湯回れっていうサウナ入ってめっちゃ整いました。新人戦でやっぱ悔しい形で終わってしまったので次のインターハイウインターカップで出れるように頑張ります。おいしょラストシュン龍田シュンうわカモン終わりましょうこれで終わりましょう決めるじゃなくてエアでいいっす。はいおお林からのおお これとか言うな。じゃあ、これでいっちゃった。すごい。ごっつぁんです。何味？やっぱ豚骨ラーメンかな。いや、俺も豚骨です。自分塩っすね。自分醤油っす。より塩。俺全部いける。ああ、全部いけるタイプ。カットで。